もうちょい出してもいい。これ足していいの？面から1、2ミリ目。5ミリぐらいで。5ミリだからもっともっと。面からほんのちょっと出るぐらいがいい感じ。で、ナットの真ん中ぐらい。ナットの真ん中じゃねえじゃん、これ。このぐらいじゃない？でも全部やっちゃったら3分だけ一回合わせちゃった。